どうも、陣内智則です。さあ、今回ね、前回やりました、よく見ると、すごい画像の途中にね、ちょっと出てきた、何かがおかしいっていうアプリを早速撮りましたんで。なんかね、見た感じだったら面白そう、怖そうだったしね。何かがおかしいっていう、違和感 JK クイズ、何かがおかしいっていうアプリを早速撮ったんで、やっていきましょうか。全くわからないままいきます。なんか怖そうだったのにね、これ、おかしいところを探して、こんなこと言うとあかんけど、もっこりしてるよね。ちょっと待って、こんなやつ、ちょっと待ってくれ。何かがおかしい。ちょっと何かおかしいわ。ちょっともっこりしてるもん。いや、ちょっとこんなやつちゃうよね、これ。俺の思ったのもっと怖いミステリーやと思って、これやめてよ。うわ、出だしこれかよ。おマジか。モリモリモリやった。ちょっと待ってくれ。思ってたんとちゃうのかも。俺のおかしいところを探して、パンティー、これいいのかな。ちょっと待ってくれ。ちっちゃすぎひん、パンティーやったら。ちょっと待ってくれよ。うわー、えらいもんに出会ってもらったぜ。本当パンティ似合うね。いや、こんなマスクもあるけどね。おかしいところを探して、あ、もう全部これなんや。質問はおかしいところを探してなんだ。ちょっとこんなこと言ったらあかんよね。デベソやけど。うぜえのあかんで。この時代俺じゃないよ、これ言ってんの。別にデベソの子もおるし、おかしくないし。やべえぞこれ。めっちゃデベソやって。最悪やん。さらしたろっと。さらしたおかしなところを探して、手すり持ってるよね。別に手すり持ってもいいし、でリストバンドしてるよね、別にいいし、スマホ持って座ってる人いる。まさかと思うけど、あの後ろの影、人が影になってるとかやめてよ。それはもうメインはこの3人としていうことで、もう後ろの2人は別にどうでもええから、こ影だけはやめて、まずは。うわー、やってもうた。ちょっと待って、何言うてんの。ちょ、待って、まず正解ってなんやったの。ちょ、待って。おかしいところ探しやろ。俺、こっちやったやんな、今。そうですね。ちょ、意味わからん。影やってんけど。正解なの。ちょ、何言うてんの。日本語喋ったように、ずの口をして、何を言うてんの。これ、何を言うてんねん、こいつら。何言うてんの。舌を噛んで、空気を抜かしてる。でな口をして、うわ、やべえこれ。で、俺押したとこちゃうねん、正解と。あ、これすごいっすね。おかしいところを探して、手チョキしてるとかやめてよ。それやめてよ。右手チョキしてるとかやめてよ。もういや、別に寝てる時ふーっとこうやって寝てる時あるからね。寝る時に何気なしに、あの右手チョキしてるだけよ、マジでやめてね。あ、マジでか。チョキで寝てるんですけど。普通グーかパーでしょ。別にこうやって寝てる時あるって。人はおいおい、これなかなかすごいな。おかしいところを探して、別におかしないって。11番、注意、バスケットボールは5人だからとかやめてよ。そうなんちゃうね。ボールを持ってるとかやめてね。いや、分からん。ちょっともっとこれ言ってんの一回怖いけど。あ、違うよね。もっとおかしいところ、いいよ。11は持っちゃうよね。ちょっと正解よ。怖い。左胸だけ巨乳なんだけど。やっぱ。ちょっと待って、これあかんて。こいつら誰やねこのチーム。
新しいチーム出てきましたね。新しいチームの出会った左胸だけ巨乳なんだけど、いやちゃうやん、傾いてたし。これ団塊の世代が作ったな。こんなデリカシーないやつ、ね、右胸左だけでかいとかさ、これ60過ぎてるな、このチーム。もうマジであかんぞ、もうやめようか、もうやめようか、そろそろやめようか、おかしいところ探して。あ、別におのおののポーズやからええよね。腕長いよ、でも腕長いんだけど、腕長いんだけどやめてよ、ここに来て。はぁ、いや別に本当腕長くて羨ましい。美穂、美穂かどうか知らん。美穂かどうか知らんわ。おかしいところを探して。いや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 、記者会見みたいな。NHK の記者会見みたいになってる。ちょっと待ってよ、これ別にええし。マジかよこれ。演説だけでもないこんなだよね。おかしいところ探して。目ん玉ある。目玉焼きじゃなくて目ん玉焼きになってるってことか、ひょっとして。父さんの目玉焼きでーす。おかしいところ探して。ん、何、おいおい、右のやつの右胸だけでかいな。やめてよマジで。あ、なんか、え、右のこの腕グニャーになってるか、うん、もう、いや右胸でかいけん教えてくれ。腕がグニョンとなってる。いや右胸でかいけん教えてくれや。おかしいところを探して、何にも持ってない。ルンルンで走ってる。後ろの子ルンルンで走ってる。ルンルンやろ。でもすいません、頭も忘れてる。おかしいところ探して。道徳の勉強している。は、いいやん道徳の勉強、何がわかんねん。何がわかんねん、道徳の勉強したら。道徳だけさっぱり理解できないみたい。どういうことやん。いや道徳ってそういうことやん。別に理解じゃないやん。これでもちょっとハマるな。そう、答えが超えてきますからね。ちょっと超えてくるな。ちょっとハマっちゃうな。どうしようかな、悔しいな。おかしいところ探して。え、どういうこと。ほの、ほの口に L なのに O の口してるとか言われて、 O の口をしてるけど、 O の口してるけど、そんなんしないよ。これが何なのか別に OK って言ってるかもしれんし、それはしな。左目ビョン出てるよね。でもそれは関係ないよね、うん、それはもうあなたたちのそのタッチの絵のやつやから。あー、そう、指の数か。いや、ほんなん目なんやねこの目。あー、押してもうた。正解かい。ちょっと待ってくれ、こっちやったんかい。え、嘘やろ。違うぞ、宇宙人でしたやつやわ。かるかわかるか。宇宙人なんですか。指4本だし目がちょっと出てたし、なるほど、宇宙人でした。うわ、このおっさんら、このチームのおっさんら腹立ってきたぞ。絶対に勝つからな、おっさんたち。おかしいところ探して。卒業証書、卒業証書。ええ手手言われへんやんけ、言われへんやんけ。これおるやろこんな子。手、中指立てるな。パッコ、やかましい。もうあかん、もうあかん。パッコ言われた。これマジでマジでおっさんやって。そうっすね、おっさんっす。俺絶対おっさん 4,5 人やと思うわ。おかしいところ探して。手グーにしてるってやめてよ。普通チョキかパーでしょ、やめてよ。いやグーじゃないよね、まさか。グーはあるよ、全然グーありますね。グーは全然あるよね。
そうか、両方左でこう走ってんのか、同じ足が出てんのか。どれ押したらええねん。走り方変だけど可愛いから許す。走り方変だけどってことか。おかしいところを探して。人間失格を呼んでる。指、いや指の数とかやめろよ。宇宙人はやめろよ。宇宙人だったらやめろよ。これ何が違う？これ何？何がおかしい？ちょっとでも本やってみる？ちょっとわからんけど。もう意味わからん。なんで？こんな子は本。ギャルは人間じゃん。マジかよ。読むやろ。すごい。すごい。読むやろ。偏見がすごい。あーこれもやばいわ。これもあかん。ほんま60代やわ。70いっとるなこのおっさん。下手したら鉛筆何やここに来て鉛筆ってオケここに来て鉛筆って何やねん。何もあんねやろ。終わってほしくない。お菓子でも探して。ドローン、ドローン、ドローンが近いってこと。分からん。ドローンが飛んでる。ちょ待ってよ、意味わからんわ。めっちゃ古い飛行機飛んでた。タイムスリップしてきたのかな。もうドローンやと思うし。いやだからやっぱめっちゃもうほんま戦後間もない人ですよね。ほんま俺のご主人合ってると思うで。このデリカシーのなさといい。お菓子とか探して。え何これ、スカイツリーがある。なんでなんでスカイツリーあるの。なんちょっと意味がわからん。写真かもしれへんよ。ハートの中に、あ、スカイツリーじゃなくてパリに繋がっていた。いや、こういう写真の盾やと思うやん。おかしいところを探して。リンゴ飴、なんかついてるな、リンゴ飴の先に。置くもんね、ポンって。そうですね、飴が垂れて、ああいう風になる。これ三巡して、ようやくええ問題に。ちょっと待って。ちょっと待って。ちょっと待って、これやったら嫌やな。これやったら嫌やな。ちょっと待って。この。ちゃうと思うねんけど、もう着物の右の肘のとこ、おっさんの顔あんのよね。おっさん。これやったらもうほんまに俺やめるわ。ってこの下向いに行くから。おっさんの顔あんねん。なんか猿みたいなさ、おっさんの顔あんねん。着物に鼻の鼻柄やと思ったらおっさんの顔あんねんよね。ちょっと待って、何この問題。おっさんの柄があるやんか。もうあー、おっさんの顔ある。これがここ、ここ行きますよ。なんていう答えを出すかや。これ行くよ。うわ、浴衣におじさんになってやる。もう別れよう。こっちは別れるわ。あちょっとね、ハマっちゃったんで、ちょっとだけやってみますわ、この先。なんかね、もうすごい偏ってんのよね。偏見の塊、このスタッフが。続きをいきます。さあ行こう。さあ行きますよ。もう全部一緒。おかしいところを探して。さあ行きましょう。もう男おるな。首だけビヨーン。怖っこれ。何これ、右の上の男。そうですね。でも気をつけてください、手前の女の子の口元を。ちょっとだけ別な別な口をしている。でもちょっとジャケットが裸けて。いやでも男やろ、おかしいの。何これ、こんなんある？あ、マジモン映ってた。おかしいだろ、探して。これの、ほんとね、あれ床なのに鏡みたいに映ってるってこと。そんなんちゃうよね。ツルツルのフローリングやと映るよね。ちょっとフローリングの鏡行ってみる。これまさか違うやろ。違うね。おかしいところ、先生指。いやそんなじゃないよね。先生が見てないとか。ちょっと笛か、違うか。何
これ悩ますねんな。この女の子はもうやる気ないとか、上向いて全く腹筋する気ないとか、まさかの違うよね。違うよね。70代だとしたら、はい、女の子がブルマーじゃないみたいな、そのことですか。いや、さすがにそれはあかんわ。さすがにそれはないわ。そんなわけないやん。女の子、ね、ブルーマじゃない、今。いや、それは70代ですよ。いや、70代やったとしても、それはないって。一回押してみるけど、絶対違うよ。いや、よかった、もうそれやったらやめるわ、そうそうに。女の子見てるところが違う、そんな視線が別にあるで。うわっ、違う、どういうこと。あ、耳がない。ちょっと待って。いや髪の毛で隠れてる。髪の毛でしょ、これ。髪の毛で隠れてるやろ、お前。あるでしょ。いや、そんな、やろ。答え耳じゃないって何なんすか。ショートにするとか。そうね。そうやな。いや、髪の毛とここに隠れる時あるやろ、女の子は。おい、おっさん。出てこい、おっさん。これはひどいな。耳がない。もうおかしいところ、何ゴキブリおるな下に、うん、別におかしくないけどな、ゴキブリいるのに踊ってるとか、うん、左の子ファー言うてるよ、でもファーぐらい言うし、 そんなん言うたら鼻がないやみんな。おい、真ん中の子とか、ね、耳がないやお前ら全員。全員耳ないですね。もういや、やば。ちょ、ゴキブリなん、ちょっと意味わからないね、これやったら。え、何がわかんのよ。ゴキブリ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 と。ちょっと待って。ちょっと待って、もうやめようかな。よくわかんないですね。マジやめようか。そう。ちょっと待って、意味がわからへん。その。おかしいところを探してる。もう嫌や、俺、こいつら。おかしくないな、だって。女の子たちがびっくりしてない。からやったらわかるよ。そうですね。ああ、ゴキブリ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 って途中でなんで止まんねん。どうせと最後まで行けよお前。そうですね。なんなん、ちょマジこれ何？ここまでどういうこと？これは薬をとか薬やってるよね。やってますね。これ多分薬やってるよね。ここのスタッフ。もういつ進まれへんわ俺これ以上。おかしいところ探して。脇毛生えてるわ、めちゃめちゃ脇毛生えてるけど別にええやんな。そうですね、今女、ね、の子がな脇毛生えてるもん、それでじゃあひどいね、こういうところが。そうですね。なんていうの、あ、めっちゃ脇毛生えてる、それはそれで悪くない。わかんねんて今の時代。そうですね、別に。あ、めっちゃ脇毛生えてる。多様性の時代なんだ。多様性の時代やねん。脇ぐらい。お前らの時代とちゃうねん。なんかさ、ここのスタッフが言うてんでしょ。あ、はい、一応遊び方と概要っていうのがありまして、このアプリの遊び方と概要、はい、うん、まあシンプルな遊びで、うん、イラストを見る、とにかく見ると、うん、おかしなところを見つけたらタップ、うん、で、配信などのルールとなりまして、うんうん、基本的にはもう大歓迎、大歓迎、許可なく使用していただいて問題ありません、うん、あ、って言ってくれてる。うん、もう一つ、うん、暴言や誹謗中傷はお控えください。誹謗中傷してません。いや、あなたたちですよそれは。そうですね、おかしいところを探して。ロット巻いてるやろ、美容師さん、あー、なんたまにこんなんあるな、美容師さんのとこ包丁入ってるな。包丁好きやね、包丁好きやな、たまにこんなんあんねんな、意味わからん。あれはハサミじゃなくて包丁だ。おかしいところ探して、誰か映ってんの、変なやつ。そうですね。いや、こんなことある？こんな分かりやすいこと言うてくる、ここに来て。おいおい、やばいな。パパ可愛い。え、どういうこと？どういうこと？どういうこと？解説も読むから。どういうことよ。おかしいとこタップしてて、パパ可愛いってどういうことよ。ちょ、もう一回見ていい？パパ可愛い。どういうこと、はい、ここにこんな人映るわけないとか、うん、解説がねとか、配信中でとか、なんとかとか分かるけど、そのパパ可愛いってなんやね。もうあいつかな、普通のやつかなこれ。
どういうこと、パパかわいいって。お菓子どころ探して。消しゴム落ちてるやろ。あーって落ちてるやろ。別に落ちてる瞬間やったら別におかしくないよね。この男の顔か、なんかニヤッとしてるから。だからな、なんなんだから。後ろの男がニヤついてる。前かがみになった先生のパンツが見えるから女子に命令して何回も消しゴムを落とさせてるらしい。わかるかわかるか。ちょっと待って、もう一回見してくれ。どんな教師でこの子に何回も落とさせて、ほんで、この先生がこう撮るときに、ここが見えるから何回も消しゴムを落とさせてるらしい。わかるか。どういうことこれ、ほんますごいな。これおかしいところ探して。目が赤いとかちゃうよな。そんなことないですよね。目が黒目しかない。いやそれはあかんで。それは違うでしょ。え、なんだろう。でも 顔関係だな。どう、かわいい。え、何が、どういうこと。全然意味も分からない。マジで決まりすぎてません。ちょっとやめた方がいいっすよ。ちょっとついに、ちょっとマジやばいっすって。あの、すいません、あのゴキブリゴキブリゴキブリの方、マジやばいっすって。あの、誹謗中傷じゃないんです。心配してるんですよ、あなたたちのことを。おかしいところを探して。血出てるな、急に。何やねん、急に、お前。急に何やねん、分かりやすいやつ。ああ、また輸血しなきゃ。おかしいところ探して。メガネ？メガネ？なんでおかしいの？そのイチャイチャしてるのにメガネかけてるってこと？耳ないし。いや、メガネ？もうほんまこれでやって用意やで、ほんまに。うわぁ、どういう答えか、女がブスすぎる。これはいいな。これはいいだろ。まあ、ミスと野獣はあるけど、ブスとイケメンはない。あ、もうあかん。これしかないですね。おかしいところを探して。これも全部質問は全く一緒です。おかしいところを探して、おかしいところをタップしていく。ちょっと待って。4年なんてないってこと。久しぶりやから忘れた感覚。4B っておかしいか。バットなんてもっと危ないだろうとかあんのよ。あと、もっこりしてるとか、ブスすぎるとかね。え、ちょっと 4B おかしいよね。ああ、やっぱそうか。ああ、一発目はそうか。高校は3年間の 4B というクラスではない。あ、何？なんか一発に、その前の問題がブスすぎるやん。なんで急にこんな普通のやつになったんやの。行こう。おかしいところを探して。お腹ぷよってしてる。ちょっとセクシーよね。気にしてんのに、ドーナツとかシュークリーム食べてるってこと？そういうもんです。そういうもんやな。青空と初化粧。これた、シュークリーム食べるなってこと？あ、違うか。何？おかしいところを探して。ポスターの子やな。こんなニューカラー。葉っぱやばいやつじゃないですか、これ。葉っぱタイプなんてこと。嘘でしょ。そんなことないでしょ。観葉植物やな、これ。この形にするの。でも形は確かに。これ嘘やろ。葉っぱ？いや、これやろ。いや、違うか。もうそんなわけないって。葉っぱが大麻だ。おかしいって。どういうこと？ポスター行くか？顔？この子のほくろ？なんやこれ？ニューカラー。ニューカラーのカラーさ、スペル間違ってる？R だよね。ちょっと待って、そんなしょうもないのある？ちょっと待って。しょうもな！しょうもな！しょうもな！おい、待ってくれ、ここに来て！スペルがカラー、なってる。学習指導要領によれば、小学校で習う単語だよ。
ちょっと変わったかな、スタッフ制作チームでちょっとマジスタッフ変わったな。ブスすぎるで、ほんまに大問題になったんじゃない前回ブスすぎるでやめてから 4B とかスペルが変わ何これ変わったぞ、おかしいところ探して。ええ握手会手握ってる、え、この男が怪しいってこと？なんかこの後ろのポケットに何か入っとるんかな、これ入ってる？お腹すいてる。何これ、男はポケットに拳銃入れていました。男がそれを取り出した瞬間から私の記憶はありません。そんなん言えねえ。え、それちょ変わったな、マジでスタッフは、ね、なんか変わったね。え、自分を撮ってるやろ、自分を録画してるやろ、でも両手が塞が両手が、うん、そうですね、おかしいってこと、両手でこっちの手ってこと、録画のことか。え、なになになに、あ、自分で撮ったのに両手映っちゃった、つい腕は2本だってこと忘れちゃうんだよね。え、こんなんやったっけ。ちょっとなんかちゃうな、ちょっと普通になっちゃいましたね。マジで反省させられてんのかな。おかしいところ探して、口黒い、口黒いですね。そんなことある、ここに来て口黒い。え、口黒いって何、正解や。何答え、気づいたら真っ黒のままになったの、可愛くない。戻ってきたな、戻ってきた、戻ってきたけどな。どういうことやろ、気づいたら真っ黒のままになったのって何、どういうこと、真っ黒のままになったのってどういうことよ。何可愛くない、これ可愛くないって言い出したらやばい時やな。あ、戻ってきた戻ってきた、そうそう、お前らそういうやつやね。おかしいところ探して、えー、巨乳すぎるでしょ。紐がこの子だから、何こういうことあるよな、子供が靴紐を、うん、紐やったらちょっとあかんで、いや、そういうことあるって。少年は自分で靴紐を結べないふりをして、いつも先生に結んでもらっています。先生のおっぱいが大きいので結んでもらうと足りない。戻ってきた、おかえり、帰ってきた、おかえり、60代のスタッフ、帰ってきた、帰ってきた、帰ってきましたね。やっぱりね、俺の見立ては当てたね。おかしいところ探して、ルーズソックス、え、今時ルーズソックスなんて流行ってないでしょとか言うんちゃうん。ひょっとして流行ってます、ね、でも Y2K でちょっと流行りましたけど、流行ってます、ね、ああ Y2K っていうね、はい、これ何。いや、ちょっとルーズソックスはまさかと思うけど言ってみるね。え、なんだ、来たぞ、やばい、うわ、ルーズソックス古っ、だから古いね、その考えが。戻ってきてくれたな、お帰りなさい、おかしいところ探して。いや、顔ない、何これ、顔ないって何。でもこの子、右の子なんかカンニングしてるように見えるよね。でも顔ないのはあかんよね。そうですね、顔ないって何やねん、顔ない、こんなんいらんねん、それは317もあるわ。めちゃめちゃ感激。またや、またや、ちょっと待ってくれ、また間違ったとこタップしてるのに正解されてる。テストや、行きたいの、ちょちょちょ、顔ないや、顔ない、ちょちょ、それちょっとな。じゃ顔書いとけや、それやったらこいつや、だから右の子やろ今の正解。そうですね、めちゃめちゃ感激してるやろ。いや、これ顔書いとけって。あと左利きなの気になるよな。めっちゃ気になるね、左利きなの。そんなことより顔かけ。何、約束あったんかこの日、お前何、時間がなかったんかい。いや、もうタップちゃうとこ正解すんねん。めっちゃカンニングしとるやんって、なんで関西弁やん。腹立つよ急に。なんか俺に合わせてきてるな。いやー、すごいな。おかしいところ探して、え、なんかちょっと危篤状態よ、笑てるよ、笑てるのおかしない、うっすら笑ってるから。正解、これも答えがどうかよね。なんで笑てんの、なんで笑ってるの。それを聞かないで。答え、それを聞いとんねん、こっちは。答えってお前書いとるやろ上で。
一体何があったのやそれを聞きたいの俺たちは。そのためにやってんねん。もう他のところ探して。何これ、ピースのテーブルにはなってるな。ナイトプールか、はい、おかしい。あ、なんか健康ランドみたいな鍵ついてる、ね、いや、そんなことあるんちゃうの。どっかの鍵あるんちゃうの。まあ、俺ナイトプール行ったことないけどさ、まあ、着替えてロッカーでさ別に鍵あってもおかしなくない。一応おいしいで健康ランドみたいな。こんなんあるんちゃうの。俺知らんけどさ、銭湯の鍵また持って帰ってきちゃった銭湯してる。またって何や銭湯の鍵ってどういうことよ。いや、お前気が入っとるよな。どうやって来たんほんで、ナイトプール行く前に銭湯行くな。ナイトプール終わってから銭湯行け。もうなんなんこれ。おかしいところを探して。ピースしてるね、こうやってね、うん、一人だけポーズ違うってこと。別にあるよね、それぐらい。別にそのポーズ合わさんでもええもんね。正解だ。一人だけダンスが昭和なんだけど、お前らや昭和なんお前らやん昭和なんは制作力どういうこと。昭和のダンスでもないやん。別にこれが令和でもないやん。もっとこう分かりやすい。いや、そうね、昭和のダンスってそうね、分かりやすいのフラフープとかしてんねやったら分かるけど、ちょお前らやねん、ほんまに昭和なんじゃない。俺の推理当たってんじゃないこのチーム。おかしいところを探して。あ、手か。なんか手形あるな。どうした急に。怖ないぞ。別に怖ないぞそれ。窓ガラスに外から手形がついてる。ここ3階なのにどうして。うん、だからこっちからでもあるよな。そうですね。うん、別にここからバーンってつける人もおるで。うん、だから別に急にそんなに。あ、ちょっと待って、急に。だって、ニラが見えましたね。急に写真になってる。写真で何って、手羽先になってる。もう何だね、この問題。お前、マジで。お前ら。なんで急に写真やねん。ほんで、なんで手羽先になってるの。ふざけ始めましたよ。いや、マジでふざけてるし。なかったらええねん、もうないで。317問で、317問もないやねん。300問でええわ、それやったら。手羽先。シカのこと舐めてんのかお前ら。よく見ると手羽先。いや、シカ舐めてんの。急にちょっと待って、写真になった。おかしいところ探せ。もう刈り上げなってる。なんか前のなんかよく見るとすごい画像みたいになってきてるやん。ちょっと待って、タッチ変わったぞ。そうですね、急に解散したんかな。単発ができる。ええねん、そんなん。おい、なんで写真になってきてんの。おかしいところ探せ。ああ、100円じゃないわ。000円、おもんな。おい、ちょ、まず、マジで。急に手すがりましたね。いやいや、このチーム嫌や、俺。前の、昭和のチームがいい。このチームなんかもう楽してんもん。おい、帰ってきてくれ、チーム。ほら、変わった。棒の絵がないってやつちゃうん。あれ、これ前あったぞこれ。おいおい、なんかよく見るとすごい画像ってやったよな。いや、それになってるやんチーム。ちょっと待ってよ。いや、もうイルカじゃん。これ何やねん。で、何やねんこれ。イルカじゃなかったらもう舐めんなよイルカを。ナスみたいなやつになってる。何やねん。ちょ、チーム変わったってマジで急に。君バナナだよね、ちょっとこっち来なさい。バナナやんかよ。ほんで最悪や。おもんない。カンガルー何に変わってんやろ。もう手羽先見たって。いや、手羽先、もうええわ手羽先。いや、もう嫌や、写真シリーズ嫌い。色が違うやんこいつだけ。もうそんなんいらんて。マジでチーム変わってもうた。なんで急にこんなことをしてきたんぞお前ら。ほら、急に変わった。あれ、また青の位置か、うん、位
ちが左か、うん、青は。いやもうそんなんええねん、そんなんええねん、どうしたん、巨乳とか出してくれよ。言い過ぎたかな俺。言い過ぎて変わったかな。全然 JK 出てけえへん。ほんまや。おい全然 JK 出てけえ。マジでほんまや。ちょっと待って、全然 JK 出てけえへんやないか、さっきから鹿から。あっかたいやないねん。もうええって JK 出せ。そうですね、違和感 JK クイズやろ。おいちょっと待てって、これ違和感 JK クイズよね。そうですね。なんで玉ねぎネット、玉ねぎネットっておかしいの。24時間残業やって、おもんな。マジでおもんな。なんか誹謗中傷した感じ。いやどうしたの、イラストで来てくださいよ。急にどうなりしました。みたらし単語、もうええって、そんな。もうそのもう五時脱字シリーズ、ね、ええなんねん。おじさんたち帰ってきて、おかしいだろ、全然 JK 出てけえ。いただきって何よ。ちょちょちょ、ええねん、 JK 出してくれ。俺こっちは JK よみたいに違和感。もうええねん、なんで写真やねん、サンドイッチ入ってる、もうなんやねんこれ。もうほんまに。ちょっと JK 来るまでやろうか。もうおっさん出てきてるやん。ふさふさやな、そんなんええねん。ちょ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 、お菓子のところを探せ。え、キングやのジャックか、うん、そんなんええって。おいどうしたおじさんたち、もう全然出てけえになった。さっきのトランプで言っちゃう、JK が出てたけど。そんなんちゃうねん。そういうこと、J と K で JK。これ何よこれ。ヒーハー言うてる。もう当たってきた。ヒーハー言うてる。もうちょっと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 。ヒーハーやないの。おいおい、いつまで続くねん。入らないで臭い。もうええって。誤字。脱字のやつ。次、変わってくれ。ああ、まだか。バナナや。好きやな、バナナ。ちょっと待ってくれ、やばいやばい、やばい、ずっとこいでいく。あの昭和のチームに戻ってきてくれ。何を。もう帰ってこなそうですね。帰ってこない。帰ってこないかな。うん、何これ。ゼロ、ゼロ円や、全部。おい、ちょっと待ってくれって、ほんまに。ずっとこれ。とりあえず何もんないわ。今何もか見てみようか。今。92。あ、99。次100や。ここまで見ようか。はい。ご迷惑は多分これ写真やねん。もうえって、もう敏感のやつの瓶とかの感じ違う。もうえってそれ。問題次よね。今100も終わりました。次で写真やったらこれやばいかも。多分、うわ、写真や。最悪。1日100回塗ってくださいやって。多いな。もうええわ。宮から行きます。二次会真っ只中から行きます。おかしなところを探せ。これ全部あの問題一緒です。おかしなところを探せ、ビンゴ大会。え、おかしなところを探せ。あ、便乗、便乗ゲームになってる。便乗大会になってます。こういうやつです。これずっと写真なんかな。便乗できるビンゴ、ほんまにスタッフ変わったよね。60代70代の団塊の世代のちょっとデリカシーのないおじさんたちがスタッフやったんですけど、どっかでクビになったんですよね。で、あの写真に変わっちゃったんですよ。おかしなところを探せ。この靴か、上の靴がなんかまとまって歩きづらいな、この靴。便利じゃないよねっていうね。ほんまに弱なってきてんな。前の人帰ってきてほしいな。そうですね、弱いのよ。おかしいところを探せ。水面に映るビルのここ何もないやないかってことや、うんうん、ね、ないものが映ってる、うん、弱いねんな。あの人たちどこ行ったんやろ。おかしなところを探せ。海藻、海藻やのに乗ってるってことかっていうことやろ、うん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 、いやもうさあ、何やったらやめたやんの。そうですね、そうですね。300も作る必要ないですね。なんで300、しかも17問やしさ。あの時が一番楽しかったやん、はい、何やったらやめとけよ。
お、なんか急に長いぞ。あれ、ちょっと待って変わった。え、クエスチョンっすねこれ。ちょっと待って、今までおかしいところを探せってあれ、ちょっと待って。期待ができそう。変わったスタッフ。やった。あの今までのスタッフ俺嫌い。変わった。古い時代の研究所の写真だ。2人の男性研究員が何やら実験をしている様子だが、ひょっとすると彼らは未来の人間かもしれない。そうでなければこのようなアイテムを耳にはめているはずがなかろう。で、何？え？あー、ここか。いや、こ奥のやつなんかスマホみたいにしてない？してますね。の？あー、これね、エアポッド、あ、うん、あ、エアポッドね、そうね、そういうことね。お、ちょっと待って、これ問題変わったぞ。うん、手前の研究員の耳にワイヤレスイヤホンが見られてる。イヤホンしてるだけでもおかしいのに、最新機のワイヤレスタイプをしてるとは一体どういうことだ。なるほど、変わったぞ。まだ長い。ここでまだ行くの？手前の男性ではなく奥の研究員も未来から来ている可能性がある。なぜなら現代になければ存在していない。これを所有して、まあもういや、もう一問にせえや、もうこれや。しゃぶり倒す気やなこれ。うん、スマホね、スマホを持っているなど考えられないだろう。彼らはどうやって時空を超えたのだろうか。よし、期待できるぞ。変わったよ。これは古い記者会見場での写真だ。ハットをかぶる洒落た雰囲気の記者たちに混じり、映ってはいけない人物が、この時代ではありえないファッションセンスなどがお分かりいただけるだろうか。怖そうやぞ。え、何？映ってはいけない人物、誰が映ってる？奥のサングラスか、この人。そう、サングラスないの？奥にサングラスをかけた男性がいる。違和感の現場に溶け込んでいるように見えるが、彼は未来から事件の様子を視察しに来ただろうか。ないんかな、サングラスがありそうやけどな。完全にこの時代の人物のように振る舞っているが、よく見ると彼もこの時代の人ではない可能性がある。これは最先端の機種で間違いないだろう。最先端の機種、あースマホやん。同じやつやめろって。おいおいおい、同じやつやめろ。もうスマホのやつやめろ。2問連続スマホってあるかお前。絵は読むのやめるわ。もうスマホええって。まだあるん。当時の記者も忙しく働いていたであろうか、時には仕事中に水分補給をする必要もあった。しかしさすがにこの飲み物を手にしてるはずがない。飲み物、え、これコップ、タピオカみたいなこと。分かりづらいな、黒いから分かりづらいわ。タピオカか。左端にいる記者が右手にタピオカドリンクを持っている。10年前の写真だとしても違和感があるのに、さすがにこれはありえないだろう。なるほど、まだ行くんか。もうええわこの写真。この時代の人たちは自分の写真が必要な時、誰かに撮影を頼むしか方法がなかったはずだ。自分で気軽に自分の写真を撮れるわけなどない時代なのだが、奥のやつか、自撮りしてんのか。もう4問行くなて。もう4問行かんでええわ。1問一答にして。左上に自撮り棒を使って自撮りしている。過去の世界に行ってきたことをネットで配信して自慢するつもりなのだろうか。まあ、間違いなくちょっとスタッフ変わったね。そうですね、うん、ちょっと期待しよう。これは戦時中に海外で撮影された写真だ。かなり昔の写真のはずだが、だとしたら写ってはいけないものが。これは戦闘用の航空機などはないだろう。飛行機やろな、だからな。これドローンみたいなやつか、うん、ヘッドホンしてんな、左のやつ。これ見ていこうか。ヘッドホンしてるやろ。ほんでキャップかぶってんな。右のやつキャップを斜めにかぶってんな。何問あんねん。3問あるってことね。3つね、3問ね。はい、これはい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 、わかりました。ドローンね、間違いないやろ。ほんで何、好きな音楽を聴きながら、はい、これね、はい、ヘッドホンしてるね。次、キャップや。はい、キャップ、キャップ。現代的なデザインなんで、この時代にしかしてるのおかしいの。次、キャップいくよ。はい、キャップ、キャップ。はい、平定さんにかぶるわけよね。はい、キャップや。おほんで、全然 JK 出てけへんな。さっきから。全然 JK 出てけへんねん。兵隊出てきてねん。キャップや、見てねん。はい、タイムトラベラーね。かなり古い時代の海外の写真。子供が公園で遊んでいて、一見和やかな雰囲気の中でおかしな点に気づいてほしい。こんなハイテクなやり方でエネルギーを蓄えていたのだ。どう考えてもありえないのだ。なんだ、エネルギーを蓄えて、ソーラーパネルか。
ほんで何や次、あ、ローラースケートはあるやろ別に。あとはないやろ。一問だけちゃうこれ。ソーラーパネルね。あ、自然一体化しように見落としてしまうけど、男の子この状態でその日走り回っていると考えられない。ないか別にローラースケートって。一応発祥は18世紀の初め。 あるやろ。じゃあ写真の子全然あるやろ。18世紀やったらあるやろ。おい、ローラースケート誕生したのはこの時代にもっと後々考えられる。いや、いつってローラースケートの発祥。18世紀の初めです。調べたのかお前。ちゃんと調べろ、そういう時は。うん、この手前の男の子のものだろうか。後期に馴染んでいるが、これが開発されるのはもっと後の時代だ。いや、キックボードなぁ、ありそうやけどなぁ。あったと思うねんなぁ、キックスケーターね。これは昔のアメリカの庭先で撮影された写真なんだが、左側手前の大きく写っている女性は現代人である可能性が高い。なぜならつい最近流行したあることを知っているからだ。お分かりいただけるだろうか。手前の女性、あることを知っている。キュンしてる。まあでもたまたまする時もあるやろ、この時代の人。なんか手についたなんかゴミをこうやってたらキュンやるやろ。一問でいけて。気にしてる。女性が指ハートを作って、奇跡的にたまたまこの形になった可能性もある。うん。他にも疑わしい要素があるのかもしれない。なんや、この写真は日差しの強い日に撮影されたのだろうか。写ってる人々の服装から比較的に暑いだったということが伺えるね、これ。それにしてもこんな便利な、だから、扇風機や。はい、もうへん。はい。ありえないだろう。次。ティータイム写真なのがとても美味しそうだが、実はこの時代のアメリカにこれが写ってるのはおかしい。なぜならこれはフランスで誕生していたものだ。なんだなんだ。パフェか。パフェって何よ。こんなアメリカ人食べてないの。パフェしかないの。え、テーブルのパイが写ってるのは、これはフランス発祥のデザート。この時代のアメリカの写真に写ってるのはおかしい。そうなんや。それは知らん。この違和感には女性よりも男性の方がすぐ気づくかもしれない。特に海外のおもちゃやミニカーを集めてた男性は一発でわかるだろう。さてこの写真のどこがおかしいか、最後のポイントを見抜けるだろうか。海外のおもちゃやミニカーを集めている男性なら一発よ。ポリスか、うん、これ何よ。これどういうこと、うん、いつの時代なのか。まあ、そもそもこれがいつの時代かって言うてないもんな。もっとわかりやすい昔ならあれなんですけど。そうやね。さっきパトカー写ってるのはこの時代には走っていないはずのデザインだ。そうなんかな。歴史と一致しないことは調べればすぐに分かるわ。調べればすぐに分かるやって。調べたらあんねん、お前、キックボードとか。調べたんじゃ、こっちは、お前。いや、ちょっと待って、もう最後までこれちゃう。これの可能性かなり高いですよ。マジで、どんだけスタッフ変わるの、これ。まあ、でも最後にやりきろうか。さあ、日を改めて、ラストまで行ってみたいと思います。あれからね、スタッフにね、ちょっとやってもらったんですよ。もう JK 出ずに、ずっと昔の写真見せられて新しいものが入ってるっていうパターンがもうずっと一緒やったよ。はい。薄型テレビとか薄型テレビとかスマホ持ってる。もうずっと一緒やったらしいんで。でもまあラスト5ステージ残してるんで、それをちょっとね最後やりましょう。さあ行きましょう。古い海外の写真だ。新婚旅行から帰ってきたばかりといった雰囲気のカップルだが、その、旅行先は未来だったのか。それでこんなアクセサリーをお土産として買ってきたのかもしれない。どんなアクセサリーでしょうか。首輪をしてるやつ、女の人がこれあるよね、この時代でも、うん、この辺な、曖昧やねんな。わあこれか。いや、あるやろ。女性の首にパンクなデザインのチョーカーがはめられてる。コーディネートを考えても違和感があるし、時代的にもマッチしてない。いや、あるやろ、こんな昔のね。空港で買ったお土産でも入っていそうな雰囲気だが、そもそもこんな素材のアイテムがそこら辺に流通しているような時代ではないはずだ。これ袋のことってことですね。あるやろ。絶対あるやろ、こんなビニール袋。そうですね。絶対あるやろ。おい、もうちゃんと調べてくれよ。男の手にビニール袋が握られている。現代ならなんてことない光景とか、この時代の人がビニール袋を持って歩いているはずがない。ちょ、これ、せーって何年代だ。旅行先でどこかに入館するために必要はもう、はい、もうこれや。ID カードや。
男の首にカードホルダーがかけられてる、まあ、これはわかるわ。当時の人が所有しているのに違和感だけだらけだ。未来の人物が手渡したとしか考えて間違いないだろう。これはわかるわ。過去にもソーシャルディスタンスマスクね、うん、分かった分かった。マスクね、マスクもあると思うねんけどな俺普通に。そうですね、マスクあるで絶対。女性がマスクをしている古い時代のもので、こういったマスクを日常的にしている写真は例がない。やはりこのカップルは未来旅行を楽しんできたのかもしれないね。ずっとこんならしいです。もうさあ行きましょう。あ、変わったね。古い時代に撮影されたはずなのだが、時空が混在しており謎の多い写真があるので見ていただきたい。まずその辺に、さりげなく放置されているこの機械、どう見ても現代のものなのが、一体所有者は誰なのだろう。さりげなく放置されているこの機械、芝刈り機。芝刈り機でしょうねまず芝刈り機よね。はい、電動式の芝刈り機が置かれている。写真がモノクロの時代にこういったものが開発されていたはずはない。まあないんかな芝刈り機は。時代に溶け込むかのようにさりげなく仕事をしているようで、一瞬見過ごしてしまいそうになる。よく見ると身にまとっているものが非常に現代的だ。身にまとっているチェーンソーのこと言ってる。チェーンソー、え、なになになに。身にまとっている奥の人、何ダウンとか着てんの。そういうことか。後ろに映っている作業員はタイムトラベラーの可能性が高い。服装もアイテムも現代のもので間違いなさそう。分かりにくいな全然分からへんわこれ。はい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 、もう分かりました。もうはい、チェーンソーですこれで残り2ステージになりました。これは古い時代の狩人の写真のようだ。あるいは趣味でハンティングを楽しんでいるだけかもしれないが、いやいやちょっと待て、この武器はこの時代で手に入れたものではないだろう。どの武器だ。何持ってんのこれ。何これ、なぜこれやろ武器やから。何なんこれ。男の手に握られている銃は現代のおもちゃ屋で売られている水鉄砲のようだ。分かりづらい物騒ではないのはよかったが、別の意味で恐怖感が湧いてくる。これは目の錯覚か。この写真のエリアは時空が歪みまくって、人類が誕生するよりもはるか昔、太古の時代の生物まで呼び寄せてしまった。あ、マンモスか。マンモスはおらへんねや。ゾウは別におってもええんちゃうもん。奥に映ってるのはマンモスだ。未来人かもしれない。人間の写真なら見たことがあるが、逆に太古の昔の生物が写ってるのは珍しい。これは貴重な証拠写真だ。はい、これは男の持ち物だろうか。あまりにもさりげないので見落としてしまいそうだったが、素材的にこれは現代のもので間違いないだろう。都市伝説を立証するためにこういった違和感もしっかり見抜いていかなければ。素材的にこれは現代のもので間違いない。何？ペットボトルみたいな。バケツ、これか。俺もこれだと思った。いやいや、ないのバケツ素材的に。いや、あるやろバケツ。いや、ちょっと待って手前に置いてるバケツは見たところプラスチック製のようだ。こういった素材の道具はこの時代にはまた流通していないだろう。どの時代やねんこの時代で。1955年アメリカでポリバケツ1955年。あ、じゃあそれより前か。あ、えもうちょっと待って、終わった。最後や。ちょっと待ってくれちょっと待ってくれなんでここに来て再結成されました皆さんちょっと待ってくれ。もう僕諦めてた。もう諦めてたよ。あのチームは二度と戻ってこないそして JK はもう何百問も出てなかった。もう諦めてた。最終問題皆さん戻ってきました。見てみましょう。おかしなところを探して JK 帰ってきた。すげえ。え、何これ。すごいですねこの結末。何なんすかお帰りなさい。どこ行ってたんですか。本当マジでどこ行ってたんですか。最後だけは俺たちに任せろと。最終問題は俺たちに作らせろっていう再結成じゃない。再結成ですよ。男組みたいなことじゃないマジ何やってんのじゃあこの間のあの写真。そうですね本当にこれ
すごい違和感これが一番違和感やったよ、ね、まさしく違和感 JK、 まさしく違和感 JK やってよかったなこれそうですね、諦めてよかったね帰ってきました。さあ、おかしなところを散歩してちょっと待って、何ちょっと待って、何がおかしいのこれ、全然最終問題よ、別におかしくないよね。ないですね。なんか女の子がこれリップかな、リップを口に塗ってあげてるよね、うん、え、これちょっと待って、これ奥深いぞこれは一回で仕留めたいな。これリップよね、なんか手につける、 それをこう口につけてあげてるよね、うん、でちょっと女の子がポッてしてる、うん、え、これ最終問題むずい終わりたくないこれで正解したらもう俺これさよならせなあかんねん、この違和感 JK クイズと。でも手でやるのはダメでしょうか、うん、でも手でやるタイプのやつやろこれ。まあ一応いきますよ、これ最後になっちゃうかもしれんけど、口元ね、違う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 、あったもう一回できるえ、何あの、やっぱポッとしてるから、あ、まあ、このおじさんたちが再結成されたら女の子同士でドキッてするのはダメでしょみたいな、そんなんじゃないの、はい、ひょっとして現代無視した答えかもしれないあ、違う違う、え、これリップの方行く、これリップじゃないとか、あ、これリップじゃないでしょ、ノリでしょノリでしょやったらどうしようちょっと待って、リップの方行きますよ、やめて、これなんか皆さん最後です、これが最後の問題です。毛先が黒くて根元がまた違うとこが正解になってるわ、腹立つ、もう最後の最後に何言うてんねん、ほんで毛先が黒くて根元が金髪になってる、普通逆でもこういう子もおるやん、流行ってますね、これ流行ってるよね、おるやな、だからおっさんやんけおっさん、最後の最後にちょっと待ってくれ、また出てきたもんね、もっこりがもっこり帰ってきた、もっこり帰ってきましたね、もっこり帰ってきた、正解やないねもう一周やるか、お前、お世話になりました違和感 JK クイズ、何かおかしい楽しませていただきました、再集結したのがなんか感動しました俺で写真で終わると思ったら、そうですね、まさかの再集結またできればね、このおじさんたちよかったら2をね作っていただければ、ネタ人はすぐにやりますんで計317問やりました、どうもありがとうございました。ご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。